今日はこのティッシュでくしゃみを出したいと思います。はい、というわけで見事成功に終わりました。一発すっきりしたいっていう時にはくしゃみじゃないティッシュでチュチュチュってピシャッ。はい、これ一発ですっきりできます。みんな試してください。じゃあバイバイ。